Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 22. Poem 61 to 63. Presenting human emotions. Admiration, rejection, pain. UGC EPG Pathshalae Yokoso. デリ大学東アジア研究家のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー3、100人一首。モデュール22、歌61から63まで。人間の感情を表す。感謝、拒否、苦しみ。まず第一に61の歌を読みます。いにしえの奈良の都の八重桜、今日、九重に匂い塗るかな。この歌を旧仮名遣いで書くと、いにしえの奈良の都の八重桜、今日、九重に匂い塗るかなとなりますが、書くときに気をつけていかなければならないことは3箇所にあります。今日を書くときに敬風と書きますが、読むときは今日です。九重の絵は書くのはへですが、読むのはえです。匂いは匂いのおといはほとひ書きますが、読むときには匂いおいになります。ですからこういうところをちゃんと見て読んでいてください。もう一度読みましょう。いにしえの奈良の都の八重桜、今日九重に匂い塗るかな。この歌のポイントを見ましょう。この歌は昔の都、奈良の八重桜の美しさと八重と九重の連鎖と昔と今日、今がショーをしていることの美しさを示しています。八重桜の八重、九重、八重と九重、昔と今日、対応していますね。この歌の作者、伊勢の台風は、平安時代中期の上流歌人です。大中富之助、地下の娘で、高橋成の部に嫁に行きました。中高36河川の一人です。この歌人の歌集に伊勢大輔集があります。151首が収めてあります。直線集に入っている歌は51首です。それでは歌の意味も見ましょう。昔の奈良の都で咲いた八重桜が今日はこの九重の宮中で色美しく咲き誇っていることですよ。
という意味になります。語彙を見ましょう。いにしえ。いにしえは古き、遠い時代の意味です。この歌が読まれたとき、すでに奈良の都は天皇から高二天皇までのほぼ70年間にわたって都があった皇統のイメージから取られた歌です。八重桜。八重桜は桜の品種、種類の一つで、花弁花がたくさん重なり合う大きな花をつけます。この歌は当時、京都では珍しかった八重桜が奈良から京都の宮中へ献上されるときに歌われたものであります。語彙をもう一度見ましょう。今日、ケフですが、ケフを今日と読みますね。今日。西へ、との対象です。今日と昔ですね。ここのは宮中の中に八重との対象の語彙です。数が多い分、奈良よりも京都でさらに美しく咲き誇る様を強調しています。匂い、本来視覚的な美しさを示しています。ですから、ここに注意しなければならない点もありますね。匂い、本当はこれを見ることじゃなくて感じることですね、匂いは。ですから感じることの美しさもここに示されています。鑑賞に入りましょう。一条天皇のもとへ奈良から八重桜が贈られたとき、その桜を受け取る役を紫式部から譲られ、藤原の道長に和歌を読むようにと言われて即興で読んだものであります。いにしえと今日、昔と今日、八重桜の八重と宮中を意味するここの絵と対比の言葉を上手に使い、華やかな和歌であります。麗しい宮邸の様子が目に浮かぶようであります。最後に大事な語彙をもう一度見ましょう。いにしえは昔のことですね。ケフを今日と読みますが、昔と今日の語彙はここに使われていて、この対比とかこの2つの語彙の美しさはこの歌にあります。八重桜の八重とここの絵、宮中のここの絵もまた対比していますね。美しい語彙ですね。匂いはまた感じることですが、この美しさですから、この八重桜、ここの絵とか、昔、今日、匂い、こういう語彙を
もしちゃんと理解していれば、この歌も楽しく面白く感じるようになると思います。これから62の歌を読みます。世を込めて鳥の空音は、測るとも世に大阪の関はゆるさじ。この歌を旧仮名遣いで書いてみると、世を込めて鳥の空音は、測るとも世に大阪の関はゆるさじとなりますが、読むときは全く同じように聞こえますけれども、書くときには大阪のおはあとふですね。あふです。ですから書くときにはあふと書きますが、読むときにはこのあふはおです。大阪のお。ここに気をつけてください。もう一度読みます。世を込めて鳥の空音は、測るとも世に大阪の関はゆるさじ。この歌のポイントを見ましょう。この歌は相手の誘いを断る強い意志の清少納言を見せる歌です。そこに当時の中国の地名を使って大阪、青坂ですね。大阪に青をかけて作者の基地よく働いています。この歌の作者、清少納言は平安時代中期の上流歌人です。枕草子の作者でもいます。この歌人の家柄に生まれ、父は五泉州の賢者元助であります。立花の則光、藤原の宗代らと結婚、立花の宣長、駒の明武らを生んだと推定されています。歌の意味も見ましょう。夜の明けないうちに鶏の鳴き声を真似て騙そうとしても、その韓国感ならばともかく、あなたと私との間の大阪の席は決して取ることを許しませんよという意味になります。語彙を見ましょう。世を込めて。世を込めては、夜がまだ明けないうちにという意味になります。鳥の空音。鳥は鶏ですね。この鳥は鶏です。空音は鳴き真似のことであります。測るとも。測るは騙すという意味になります。ともはしてもという意味です。鶏の鳴き真似の計りごととは、中国の歴史ですね。歴史の記録とか式の中のエピソードを指しています。世に決して
という意味です。大阪の席、男女が夜に会って過ごす、会うという意味をかけた掛け言葉であります。大阪のおは会うですね。大阪の席を取るのは許さないという表の意味と、あなたが会いに来るのは許さないという意味をかけています。鑑賞。頭の回転が良くてさっぱりした性格だったらしい聖書ナゴンは、男友達がたくさんいたそうであります。その中の一人、藤原の雪成と夜更けまで聖書ナゴンの部屋で話をしていたが、もうこんな時間になってしまったと言って、夜中の2時頃に雪成は帰ってしまいました。朝になって昨晩、夕べは鶏が鳴いたものだから急いで帰りましたと手紙を送ってきたので、聖書ナゴンはモショウ君の鶏ねと返しました。モショウ君の鶏とは今から2000年以上も前の中国の故事であります。モショウ君は中国の政治家であったが、ある時捕らえられ殺されそうになり逃げていました。函谷関を通れれば助かるのだが、この席は関ですね。この関と席または席は夜明けの鶏が鳴かないと開けてくれないですね。そこでモショウ君に仕えていた家来の一人で、鶏の鳴き声の上手なものに真似をさせ、Repeat last paragraph。命からがら席を取ることができたのであります。嘘がバレてもへこたれない大納言藤原の雪成は、あれは函谷関のことでしょう。私たちが忍び合うのは大阪の席のことですよと返す返事です。そこへ聖書ナゴンが返したのがこの和歌です。私は函谷関のように騙されて開いたりしませんよと答えています。岩石の教養を隠した聖書ナゴンの頭の良さがわかる和歌であろう。もう一度大事な語彙を見ましょう。世を込めて、夜は明けないうちですね。鳥の空に測るとも夜に
大阪の席、韓国館ですが、こういう大事な語彙をちゃんと理解して、あと歌を楽しんでください。これから63の歌を読みます。今はただ思い絶えなんとばかりを人づてならで言うよしもがな。この歌を旧仮名遣いで書いてみましょう。今はただ思い絶えなむとばかりを人づてならで言うよしもがなとなりますが、全く同じように読みますが、書くときには思いのいはひですね。絶えなんのなん、最後のはむですが、言うよしね。言うよしの言うはふです。ですから、ひ、む、ふ。ひはいいですが、むはですが、ふはです。もう一度読みましょう。今はただ思い絶えなんとばかりを人づてならで言うよしもがな。この歌の大事なポイントを見ましょう。感じられた恋をしてしまったことから生まれる悲しい思いです。それでも一度ぜひ会いたい気持ちから恋の深さが感じられることの美しさと、二つの心の痛みが表現されています。美しい歌ですね。作者の左京の大部道正は992年から1054年まで生きていて、平安時代中期の苦行家人でした。義堂三子、藤原の惟親の長男で、一条天の貞子の甥です。本名は藤原道正です。正記によると、崋山法皇の王女を殺されたほかに、厚明親王の増式長、小野のため明を領辱重傷を負わせた博打場で乱行して乱行の噂が絶えませんでした。このため世上世の上荒三味悪三味などとも呼ばれていました。その一方で和歌には巧みであり、中高36歌仙の一人としても知られています。和歌の世界には優れた歌人でしたね。50和歌集5首、詩歌和歌集2首と直線和歌集に合わせて7首が入手されています。歌の意味は何でしょう。今となってはひたすら
あなたのことを諦めてしまおうということだけでも一つ伝えではなくて、直接あなたに言う手段があってほしいものですという意味になります。とても深い愛のことが感じられます。語彙を見ましょう。今はただ、今となってはもうという意味になります。思いたいなむ、思いたいなん、思いたいは思いを諦めてしまおうという意味になります。とばかりをということだけをという意味になりますが、人づてならで直接に人を間に立てずにという意味になります。人づてならでというのは、人は真ん中に来ないで、中に立てないで、直接あなたに会って私の心を伝えたいということですね。言うよしもかな、よしは方法や手段のことです。もがなは願望、希望ですね。言うよしもかな、言う方法はあるのかなという意味になります。とても美しい歌です。この語彙は関連する歌はとても美しいですね。鑑賞も見ましょう。異性の最後だったとしない親王との関係が内親王の父である三条天皇の怒りに触れ、二人の仲が裂かれてしまった時に読んだ和歌です。神に仕える西宮はもちろん恋人を作ってはいけないが、内親王は西宮を降りていたので、天皇の行動は激しすぎるという意見もあったようでありますが、天皇は内親王をことのほか愛していたので、怒りが収まらなかったようであります。内親王は16歳、道政25歳の時のことであります。悲嘆に暮れた内親王は22歳で亡くなりました。とても悲しいことですね。当時、未婚の王女は男性関係が厳しく禁じられていたことはこの歌でわかります。もう一度この歌に出ている大事な語彙を読んでみましょう。今はただ思いたえなんとばかりを人づてならでよし。